はい、やってまいりました。こちらは作業用の古民家です。この建屋についております看板、これはなんか私が勝手に使っていいみたいなので、ちょっとこれから YouTube の宣伝をやるのに活用させていただこうかなっていうような感じで思います。ここは割と通学路にも当たっておりまして、ここに書いてあるものが目に入れば関心のある人は見てくれるかなっていう感じですね。とりあえずやってみますね。こんな感じでとりあえず看板拝借して宣伝するのと、それからそれ以外にも、あとこちらですね、こちらと、それからもう一箇所こちらになります。あとこちら道路側から直接見れるような感じで、こんな感じと、それからあとはこちらになりますね。こんな感じで外れないように固定しました。これで宣伝効果をちょっと見てみたいと思います。はい、ということでやってまいりました。こちらは作業用の古民家になります。これが黒の末、達筆とは言えませんけども、とりあえず書いて、墨汁で書いて貼り付けた張り紙になります。ちょっとね、はしごでよじ登ってそれで設置しました。だいぶあたりは暗くなっちゃったんですけど、まあだいたいこんな感じですね。こんな感じで、はい、どうでしょう。これでしたら通学経路で見る人がいるかなーっていう感じなんですよね。家の南側が通学経路になっております。ちょっと視線は斜めになりますけども、ただこの文字は十分に入るかと思います。ということでちょっとね、いろいろ苦心惨憺しながらやっております。はい、それでこれが別の角度から見たとこなんですけども、だいたいこんな感じで通学路からは見えるような感じになります。はい、ということで本日はここまでにしたいと思います。よろしければチャンネル登録と高評価ボタン、それからコメント等ございましたらどしどしお寄せください。それでは失礼いたします。